はい、ここでいただいたコメントを紹介するコーナーです。街中で軽トラを見かけると、旅江さんのはここに小さな家があるんだなとか、つい思ってしまいます。ありがとうございます。軽トラ見ると、ふと私も仲間がいるなと思ったりする感じですかね。こちらは英語のコメントです。あなたのビデオは本当に最高の満足感を与えてくれました。これからも続けてください。ありがとうございます。最高の満足感。すごい褒め言葉。ありがとうございます。続いてのコメント。窓枠が額縁のようで素敵な景色ですね。心が和みます。ありがとうございます。まさに額縁のような絵画を見るような窓を作りたいなと思って作ったので、そう言っていただけると嬉しいです。さて、最後のコメントです。私はタイ人です。あなたのビデオクリップがとても気に入りました。私は毎日それらを見ています。ありがとうございます。タイの皆さん、いつも見ていただいてありがとうございます。というわけで、今日のコメント紹介コーナーでした。いつもコメントいただいてありがとうございます。皆さんもぜひこの旅の思い出に何かコメント、ぜひ書き記していってください。